餅つきや。ぐらいになる予想なんですね。ただ、九州に台風があるんですが、雨というのは関東や北日本、こうしたエリアですね、かなり広い範囲で、広がる予想になってますので、台風より前に雨が先に降るという特徴があります。さらにこの先動かしていきますと、スピードが一段と上がってくるんですね。で、西日本の方に今上陸する可能性もあるんですが、先日台風21号かなり被害が出た近畿地方もですね、大体30日の夜くらいにはかなり大雨暴風警戒が必要になりますし、その後1日の日中にかけては足早に北日本へと進んでいくということで、かなり急に天気が荒れてくるという特徴があるので注意が必要になってきます。これ日曜日頃が全国的な警戒が必要になりそうだということですね。そうですね。はい。各地の警戒期間をですね。あ、変わんねや。10月のマンスリーアニメセンター高橋優さんは色変わってると。でもちょっと薄まってる。色物には難しい。逆にどんどん濃くなってくる。微妙やな。もっと色くなってでかくなってる。緑からオレンジみたいな感じで変えてくれるから。わかる。微妙だけど。そんな感じです。でもどっかに上がるよ。危なっ。攻められた。お、びっくりした。行こうか。もう行くの40。